見えるの、どうですかね。で前髪はちょっとこっちの前髪長かったのかな、はい、ちょっと前髪長かったんですよ、そうそうそう、前髪長くて、でここがツッツンツなんですよ、生まれた時はめっちゃ前髪です、はい、結構変わったと思うんですね、こんな感じに本当前髪長くなったんです、ですよね、まあなんとなくですけどね、無理やり長くするみたいな、悩みあります？なんかこう普段やってて乾かした時とか可愛いよね、あとはこの量がちょっとあります、ね、思ったのがちょっとここの量がこの耳後ろの量が結構癖で広がっちゃってるのかなっていうの と、あと前髪が伸ばしたいんです。で、癖もあるとは思うんですけど、ちょっと前髪横って今分かれちゃってるんで、今日は前髪を伸ばすカットを、まあ、していきたいなと思うのと、フラットリートメントってうちでやってるトリートメントがありまして、キューティクルをこう綺麗に並べていくとか、ねじれを取っていくとか、通常のトリートメントだと現状の髪の毛髪の素質っていうのは変わらないんですけど、それをちょっといじっていくっていうような感じですね。で、トリートメントしただけでもストーンってなるような感じに、ツヤツヤの髪にちょっとしたいと思います。あとカットですね。カットは前髪を長くするカットと、あと下はちょっと揃えるぐらいでいきたいと思うんで、もうちょっと夜がね遅いんで、だいたい多分通常美容室でやったら4時間半か5時間のメニューだと思うんですが、それを2時間ちょっとで僕はやります。はい、2時間半です。で今からやっていきたいと思いますね。はい、10時半、今7時半過ぎちゃってるんで10時まで終わらせていきたいと、あ、違うか、8時半、いいんですか、2時間ですね、そこでカットまで、やっぱりスピードを重視して、まあ、早昔からやってますので、短い時間でお客さんに変化してもらうっていうのを体験していただきたいと思います。では、やっていきます。はい、ではカットを入ります。あまり長さを変えたくないということなので、まあ、今フラットリートメントでだいぶボリュームがダウンできたんですが、そぎが今ちょっと左右対称じゃないのと、長さのレングスが今左右が対称じゃない部分と、あとそぎかなんかによって少しこの中に厚い層が残ってしまってるんで、その部分をちょっと取っていった方がいいかなと思います。で下のレングスを合わせます。そしたらバックに持っていって、バックのセクションをカットしていくんですけど、まあ、見せるまでもないので、バックセクションは自然に落ちる位置でカットします。ちょっと重さが欲しいですね。なので毛先重さが欲しいときはこのまま下に持っていって、ブラウンドでちょっと重さを足します。毛先は足し算で中間は引き算という感じで作っていきますね。今使っているのはこれはショーバルタを使っています。ショーバルでカットしています。今こう動画で見ても分かるんですけど、重さの位置、重さの厚みがやっぱここら辺すごいと思うんですけど、まあ、その辺をちょっと取っていかないかなっていう。そうだ、前髪伸ばす方法だ、そういえば前髪が長くなるカット方法を、前髪長くなるカット方法ですね。で今、この状態だと前髪サイドって分かれてるんで、じゃあどうやったら長くなるのかっていうと、ここの量を増やすんですが、この量を増やしていくんですけれども、
完全にバツって切っちゃうとすごい短いラインができちゃうので何気なくつなげます。でその時に使うのが R2 セニングを使っていきます。ちょっと簡単なのやってみますね。でサイドと前髪の分かれ目をなくすっていうのがこのポイントですね。なんとなくつなげるっていうのがですね、伸びるまでなんとなくつなげていくんですね。で、前髪のこのエンドラインに対してここでつなげていくんですが、なるべく丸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 くつなげていきます。っていうことは、これをこうねじった感じでこう切っていく、つなげていくようなイメージなんですね。で全部つなげるんじゃなくてセニングでなんとなくつなげていきます。でどうするかっていうとちょっと難しいかもしれないんですけども、僕はこういう感じでつなげます。ちょっと何やってるか分かんないかもしれないんですけど、こっち側にねじった状態でつなげていってます。はい、フォームは必要ないので、まあ、ただこうやって全体を落とすときに髪の毛が落ちる位置を探すときに、フォーム使うぐらいですかね。で、先ほどと同様に貼っていきます。このエンドラインからこういう状態に、取っていきます。ただ、ちょっとこうやっていくのは難しいんで、ねじるとやっぱりなかなかいい感じに入らないので、よりイングラで切っていくためにこっち側から取っていきます。このような感じですね。つなげていきます。でまだそんなに今つながってないんで、今だいぶ簡単でつながるん でこちらもやっていきます。こっちはやりやすいんで、このような感じでつながっていくだけ、イングラにイメージしながらこのまま引き出していくだけですね。はい、イングラでそのままつなげていきます。そうするとサイドとつながってきます。で先ほどのラインのところをダイバルタン、今度はこのうちのダイバルを使っていきます。で、まあ、縦に、ね、入れていく感じでいいと思いますね。はい、とりあえず縦で入れていきます。まあ、やり方とかはまだいろんなところにダイバルタンの使い方だったりとかもあるので、あとこれ前髪がちょっと重いですね。前髪が重いためにやはり前髪が主張されすぎてるんで、ここを T2 セニングで動かしていきます。 T2 セニングを縦に入れながらちょっとぼかして、横のラインを縦で消していきます。はい、このような感じで縦で消していきますね。そうしながらダイバルタンで、ここをよりナチュラルになるようにつなげていきます。まあ、ダイバルタンはこう使ってますね。こっち側に、後面を取りたいんでこっち側の面 R の方で使っております。で、どうなってるかっていうと、イングラをイメージしながら縦に入れております。それによって顔周りがシェイプされたりとか、していくので、多分これでかなりですね、前髪が長くなったんですね、実際のところで、流すことがすごく簡単になりますけど、そんなに短くなってないっていうような感じなんで、このような感じにしていくと、ここら辺がフィットして、股間効果、それから流れるラインができて、で前髪がちょっとここまでハサミ入れてないので、前髪のラインももうちょっと変えた方がいいかなと思うので、ここちょっと切ります。前髪もちょっと R で、つながる感じにちょっとしていきます。長さは変えたくないので、で少し前髪が長くなりますね。そして、わかんないですね。これだとわかりますね。長くなる。としますよね。はい。で、
まだラインとか全然今作ってない状態なんですけども、ピーツセリングで簡単な取り方なんですけど、この耳後ろの重さはどうしてもちょっと重いんですね。中に溜まってる重さがあって、それをちょっと取っていきます。引き出してですね、ピーツセリングを、根元からバツって入れるっていうよりは、これは見づらいかもしれないですけど、この耳後ろのとこだけをピーツセリングで、まあ、T2 セニングっていうのは 10% 以下のセニングなんで、あんまり取れないんですよね。で、この中間が溜まってる重さを取っていきます。時計のとこは取んないようにするんですけど、ここが重いとバランスが非常に悪いんで、で、まだやっぱ重いというか、あまり量は取りたくないんですけど、ちょっと重さがちょっとありますよね。なので、左右の重さもちょっと全然まだ違うんですけど、ちょっとここでテイクセニングを使っていきたいと思います。すいません、これは YouTube で配信する用じゃなくて、ちょっと、限定動画用なんですが、テイクセニングをやっていきたいと思います。一般公開しないので、シェアなどしないでください。ではテイクセニングやっていきます。でテイクセニングは、でここが今モデルさんが溜まってる系なんですよ。より外国人風のバランス、 A ラインのラインを作っていくにはグラデーション気味なんですよね。はい、このようにだんだん見えてきますよね。最初のバランスと全然違うのが、これを取るとまだライン切ってないんです。ちょっと待って。見せる。で違うのがここがシュッと入るんですよ。で、ここが入ってるんで小顔効果だったりとかバランスがいいんですね。で前髪もちょっと長くなってるんで、こういう風な感じにめっちゃ変わったと思うんですよ。そう、ちょっと横にね、ちょっとアイロン入れてないんで、カットだけで結構変わります。はい、です。こっち長くないですか。そこを切ったわけじゃないですか。長いからこれ切るしかないよ。長さ変えたくないかもしれない。いい、はい、こっちの方が軽いんですよ。結構軽いから、どうしよう。全体に毛先やっぱ切んないと長さは変えないんで。おお、すごい違う。すごい違うよ。近くなっちゃいました。スターはあんまり変えないから、変えちゃったらごまかせるからね。とりあえず買ったらもう分かんなくなって気にならなくなっちゃうかもしれないけど、その位置ってところがちょうどいいっすよ。ダイバルタンの使い方もですね、こう筋で指でこう集めてこうやって切ってるんですけど、これなんでやってるかっていうと、まとめた方がまとまるんですよ。なので単純なんですよ。だからまとめてるんです。これ広げて切ると広がるんですよ。なのでまとめます。で刃は絶対こっち側のラウンドで切るとまとまります。逆にすると広がりますっていうような感じにダイバルタンはなってます。なかなかこの重さが取れない時はどうするかというと、そぎも入れたくないんで、反対側に持ってきて、これはちょっと慣れてからじゃないと危ないからやらない方がいいですね。切っちゃうんで、それで切っていくと収まるんですけど、ちょっとこれは難しいんで、やらない、慣れてからじゃないと切っちゃうんです。なぜかっていうと、こんな感じなんですけど、結構変わったんですけど、見えてないからなんで、実際に見せますね。これは見えると、どうですか、ね、で、前髪は、ちょっとこっちの毛、前髪長くなったのがありますか、
と前髪長くなるんですよ。そう前髪長くて、でここがちょっとトンってなるんですよ。甘えた時はめっちゃ変わるんですよ。はい、結構変わったと思うんですね。こんな感じに本当前髪長くなったんです。ですよね。まあ、なんとなくですけど、ね、無理やり長くするみたいな感じができます。こうしとんで、こんな感じです。はい。終わりました。どうでしたか？どうでしたか？ちょっとボリューム、カラーで来たんですけど、本当は。で、ボリュームがちょっとね、規制が気になったので、だいぶ落ちましたよね、この辺の膨らみとか。はい。ということで、で、前髪も実際の前髪より長くなりましたね。カットで長くするように切ったので、前髪もちょっとサイドの毛を足すことによって、ダミーの前髪として長く、早く伸ばせるっていうことなんですよね。なんといってもこの辺の重さを取ることによって、本当にバランスが変わるので、それで今回はテイクセニングっていうのをちょっと使う。でやっていきました。はい、ということで終わります。また見てください。どうもー。バイバーイ。